ら、よしこさん。お太りになったわね、ますます。あなた、コロナ菌は感染大丈夫？海外渡航歴ないのよ。大丈夫よ。誰とも会ってないし。それならいいけどさ。ところであんた痩せすぎよ。もっと食べなさい、お肉とか。でも今、婚活中なのよ。今太っちゃ困るわ。なにが婚活やあなた。料理一個もできないくせに。痩せるよりか料理を勉強しなさい。そんなの釣ってからで大丈夫よ。チーンっていうものがあるじゃない？わからないようにお料理するかな？下気になるかな？ごまかすからいいわ。あなた、男は今ね、痩せてるとかさ、そういうのよりか、おいしいご飯よ。炊きたてのご飯とさ、手作りの料理よ。そういうさ、よしこさんはどうなのこの頃。ちょっとね、あの人はね、イタリアに旅行中なんだけど、イタリアでもさ、感染者がドバーッと増えてさ、帰れなくなってるみたい。これ、どうすんの？もうちょうどいいわ、と帰る。なにそれ、よしこさん。結構浮気性なのね。今時あなた、ダメなら次よ。いや、もっと見習わなくっちゃ、よしこさんを。また教えてね。いつでもどうぞ。今日はさ、じゃあ、豚しゃぶでもおごるわ。